シュラマル。クミコさん、今いいかな？まあ、リリカさん、こんにちは。どうされました？あのね、明日のシフトなんだけど、都合が悪くなっちゃって、行けそうもないの。まあ、何かあったんですか？え？ああ、その、実家の母が倒れちゃって、看病に行かなきゃなの。あらあら、大変ですね。そうなのよ。もう年寄りだから困っちゃう。でも本当に心苦しいけど、私も明日はダメなんですよね。え、なんで？あのね、こんなこと言いたくないけど、私これまで5回はリリカさんのシフト変わってあげましたけど。え？もしかしてお忘れですか？そうだったっけ。しかも5回のうち1回はお母様のお葬式だったんですけど。う、あれあれ、おかしいな。どういうことなのかな。もうネチネチと嫌味ね。嘘なんですね。お願い、明日は大切な町コンに参加するの。いきなりぶっちゃけましたね。じゃあなおさら無理です。なんでよ。これまで私は善意で変わってあげてました。でも嘘つかれてまで変わる気はありません。鬼、悪魔、ムキー、何とでも言ってください。あと逆ギレやめてください。クミコさんのケーチと小学生ばりの捨て台詞を言うと、リリカさんは一方的に会話を打ち切りました。いや、言うにことを書いてケチ呼ばわり。ざわついた心で失礼します。私はクミコ、ファミレスでパートをしている主婦です。そのパート仲間に子供を同じ小学校に通わせているリリカさんという人がいるんですが、これがまあなんというか、控えめに言っていろいろ癖が強いんです。それは過度の貧乏、かわいそう、シングルマザーアピール、こちらの耳にタコができるくらいに言い立て、いろいろなおねだりをしてくるんですよね。以前親切心からお子さんにとお菓子をあげたママ友が、その後何度もねだられて並行してたので、なるべく関わらないようにはしてたんですけど、まさかこんなことになるとは。あの、リリカさん。あら、クミコさん。結局田中さんに代わってもらったんですよね。そうなの、町コンで大収穫。田中さんは怒ってましたよ。お父さんが病気って言うから代わったのにって。ゲッ。このことは店長にも言いますからね。いいわよ。開き直りですか？店長は私に甘いもん。だって私は若いし。もうすぐ30歳。可愛いし。自分で言うとこがやばいし、顔文字も痛い。貧乏でかわいそうな。貧乏が嫌ならキリキリ働いてください。シングルマザーだし。真面目に生活しているシングルマザーに謝れ。うっさいわね。いちいちちゃちゃ入れてくるんじゃないわよ。いや、いい歳して町コンで遊んでる人が何言ってるんですか。それよりちゃんと仕事してお子さん育てましょうよ。学校に給食費払ってないんでしょ。どうしてそれを。うちの子が言ってたんです。そう、それが私が町コンに参加する理由よ。はあ？町コンでいい男捕まえて玉のこしゲット。はあ。そしたら給食費くらいいくらでも払えるわ。昨日会った人ってなんと会社役員なの。私の美貌にゾコン参った。だってキャー。はあ。ってなわけだから、クミコさんが店長にチクっても痛くも痒くもありません。いやー、あたおかって本当にいるんですね。てか、町コンで玉残しってどんだけ超軽量の頭してるんだか。翌日田中さんと一緒に店長に訴えに行きましたが、人間性の薄さが頭髪のそれと性比例している店長は、リリカさんは新ママで大変なんだから、ベテランのあんたたちが代わってやりなさいよとのたまい、私たちはその場でやめると言ってやったのでした。はあ、クミコさん、今更何よ。クミコさんと田中さんがパート辞めたから私にまで飛んだとばっちりよ。どうして？あんたたちがいないと誰もシフト変わってくれないじゃないの。知りませんよそんなこと。こちらはもう辞めてるんですから。ま、私ももうすぐパート辞めるけどね。例の会社役員の彼とうまくいってるし、このまま行けば結婚かな。なるほど。てか何の用よ。
最近お宅のカズマくんが学校に来てないって息子が言ってたんですが、何かあったんですか？カズマ？ああ、カズよ。今母が見てくれてるの。あれあれ？おかしいなぁ。以前パートで1回目は母の葬式、2回目は母が倒れたって私にシフトを変われって頼んできましたよね。う、一体リリカさんのお母様って本当にいるんですか？おい、何が言いたいのよ。さっきうちの息子が友達とカズマくんのお見舞いに行ったんです。は？そしたら鍵が開いてたんで中に入ったようで。え、マジ？そしたらカズマくんがすごい熱で倒れてたって。はぁ？私が息子から知らせを受けてカズマくんを病院に運びました。幸い命に別状はないそうです。よかった、セーフ。セーフ？だって無事だったんでしょ？ああ、焦った。カズマくん、肺炎を起こしかけていた上に、胃にほとんど何も入ってなかったんですよ。察するに、リリカさんはカズマくんの世話どころか、家に帰ってなかったんでしょ？ちゃんとカレーは用意してたわよ。アホか！熱がある時にそんなもん食べれるか！ひぃ！これは明らかに育児放棄と見たので、さっき児相に通報しておきました。児相？何してくれてんのよ。犯罪行為は見過ごせませんのでね。鬼、悪魔、私の幸せの邪魔をする気？ああ。私は貧乏でかわいそうなシングルマザーなのよ。誰かに守ってもらわなきゃ生きていけないの。それはカズマくんも同じです。しかも元ご主人から毎月養育費をもらってたのに、学校に給食費も払わないで自分の婚活のために使ってたとか。だって元気な子供だからお昼一食くらい抜いても大丈夫かなって。ってちょっと待って、元ご主人って、え、もしかして？児相から元ご主人に連絡してもらいました。さっき慌てて病院にいらっしゃいましたよ。おしまい。日本語喋ってください。あんたなんてことしてくれたのよ。元ご主人ご立腹でしたよ。カズマくんも引き取るって。うん、それならむしろ都合がいいわ。カズマがいなけりゃ心置きなく再婚できるもの。その再婚相手って今一緒にいるゴルフ焼けして真っ黒な人ですか？はあ？いや、素敵な車でしたね。さっきまでえげつないほどイチャついてたけど。は？え？よーく聞いてください。その人、田中さんのご主人です。ついに言葉もなくしましたか？冗談だよね。正真正銘のうちのクソ旦那って隣で田中さんが言ってます。ふぎゃわ、いや、日本語喋れっての。嘘だって、彼独身でめっちゃ金持ちで。私さっき知ったんですけど、田中さん実は私たちのパート先だったファミレスチェーンの社長なんだって。は？嘘。品質向上のために定期的に各店舗にパートとして潜入して、そこの状況を社長自ら調査しているらしいですよ。嘘、単なるパートのおばちゃんかと。あ、リリカさんをひいきしてた店長はクビですって。のわー。でね、社長のご主人って婿養子なんだけど、ゴルフと女遊びが大好きで、最近はマチコンにも参加してたらしいわ。おひー。で、田中さん、ご主人の車に GPS 付きのスマホ仕込んで、しかもドライブレコーダーで監視してたんだって。そこまでやる？さすが社長ともなると行動力もすごいですね。で、リリカさんがご主人とイチャつきながら車で移動してそのホテルにしけ込んだのをキャッチ。まさか。ちょうどカズマくんのことであなたに連絡している時に田中さんからも連絡が来て。あ、ばばばばばば。今二人でホテルの部屋の前にいます。それからの修羅場はもう、それはすごかった。ドアを絶対に開けようとしない二人に、田中さんは地獄の悪魔も裸足で逃げ出すような低い声で開けろと命令。そこから地獄のお仕置きタイムが始まりました。かなりえげつなかったのでここでは言いませんが、結果的に田中さんのご主人は役員の座から下ろされ会社をクビに。
今は田中さんに慰謝料を払うためにメーリング会でカニを取っているとかいないとか。一方リリカさんは児相からの通報で警察に連行、田中さんから多額の慰謝料を請求された上に児童虐待の罪で塀の中で暮らすことになってしまいました。リリカさんから親権を奪い取った元ご主人は私と息子に何度もお礼を言い、回復したカズマくんと共に引っ越していきました。カズマくんが自分ばかりを憐れみ、愛していた母親を忘れ、今度こそ幸せに暮らしてほしいと願ってやみません。最後まで見ていただいてありがとうございました。チャンネル登録、高評価をお願いします。それでは次回の動画でまたお会いしましょう。